えライダーさんえげつね。ちょっと待って、マジでテステス打つ前にもう打ち込み来たもんなんだ。いやってことはもう風邪治ったんですね。もうこれ体調がいいっていう証やね。ちょっと待ってくださいよ。まだ、あ、来た来た来た。これでちょっと共有しとかないとね。よいしょ。あれ、これ聞こえてる？聞こえてるかな？大丈夫か？ちょっとね、この放送をちょっとツイッターで、よいしょ、共有してます。共有して、そろそろ、あー、オッケーオッケーオッケー。で、こっちで連携取って、棒読みちゃんをちょっと、配信始まってからじゃないと接続できへんからな。棒読みちゃんがちょっと調子悪い。いやー、ライダーさんやっぱやるわ。なかなかっすわ。1個目のスピードマジでもうえげつないもんな。あ、キャリーさんや。こんばんは。ちょっと待ってね、今棒読みちゃんがちょっと機嫌悪いらしい。あらららららら、どうしちゃったの。いかんね。全然繋がれへん。嫌な音だったの？大丈夫？なんか仕事とかで、まあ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 、それはあんまり聞きません。そんなね、掘り返しもあれなんで。まあまあまあ、人なんてね、生きてりゃそんなこといっぱいありますよ。知らんけど。ちょっと待ってよ。これ、棒読みちゃん全然あかんやん、お前。大丈夫か？あかんな。ちょっと一回知らんけど、ちょっと待ってよ。違う違う違う。よいしょ。あー、ちゃうちゃう、やったことな。これさ、これこれってどうやん？なじんだかな。あかんな。よし、ちょっとまた時間経ってから棒読みちゃんは踊ろうかな。ちょっと待ってよ。よし、ゲーム本編戻ろう。よし、行きます。ちゃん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 。ちゃんちゃん。これな、ロビーはな、めちゃくちゃ音楽聞こえんねんけど、このゲーム始めた瞬間に音楽が一切なくなるからな。クラクションの音しか聞こえんくなるんよ。あと飛行機の飛んでる音とか。ほら、音楽ないっしょ。しかもスポンジ。ちょっと待って。ちょっと飛距離ないな。で、今どこまでやったんけな。4日目かな、これで。今仕込みやっときなさいよって。あと3分か。これ多分もう何日前のレモンやろ。よいしょ。で、これが多分もう数日前のスープやろ。でもこれ多分使えんねん。トマトスープって言われたらもうこれを温めて出したら終わりやから。どうしよっかな。なんか鍋もう一つなかったっけ？鍋買ったはずやねんけどな。
ああ、でこれもあれやな、このマスのなんか焼いたやつをもうここまで用意してたんや。そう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 。あと焼いてここに乗っけたら終わりやね。はいはいはい。オッケーオッケー。やっぱ鍋がないな。鍋買うか。もう一個な。うん、買おう。あやさん、うっす。いらっしゃい。ね。これやね。これ買いまして、んでから、だっけな。じゃがいも2つも茹でとくか。な。これってこうやな。はいはいはい。1リットルや。思い出したぞ。もうこれ前やった時、1週間以上空いてるけど、こんぐらいか。よし、OK。案外覚えてるもんやな。よし。でね、ちょっと、このゲーム重いんでね、カクカクしてるとは思うんですけど、ご了承ください。そういう仕様です。ちょっと音楽かけようか。もうこっちで。ちょっとラジオ配信のやつと一緒やけど。よし。ちょっとさすがにもうはきついわ。だって料理する時も、現実でよ。現実で料理する時も、あれやろ。音楽かけたりとかするっしょ。さすがにもうはきついわ。あとなんか、ジュースとか飲みながら、よくカルピス飲みながら、料理とかするけど。何グラムやったっけ？ 1、2、3、4、5。よし。6グラムでいいな。はい。これで仕込みはまあほぼほぼ覚えてるうちは完璧やね。あと鮭も来そうやな。鮭もやっとくか。サーモンをサーモンは何やったっけな。何かけるんやったっけな。もう要はスキップしよう。よいしょ OK。 忘れたな。まあこれで仕込みの段階をスキップしたんで、もう料理きます。来た。これね。あれや、ウクライナのなんか郷土料理っぽいやつやな。えー、っとはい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 。これポットに入れてさ、これミキサーはせんでいいんかな。これどうやろう。ミキサーせんでいい気がするんだけどな。今までしてたけど。てか鍋が足らんな。よし、もう一個買おう。よいしょ。これを買いまして、買いまして、でここでもメニューが見れますと。玉ねぎ120、思われ重いな。ロレツが全然回れん。まず今日寝ようかな思ってたけど、さすがに最近配信してなかったし。ビートルート、これがビートやね。株やな。1、2、3、4、5。 OK。
あとは人参70、あとなんちゃら、これなんや、大根っぽい生姜前は1個と、あ、落ちた。はい、12345、オッケー。ここに置いて、でチキンブイヨンが何グラムやったっけ、ミリリットルか、1ミ1000ミリリットルって1リットルやったっけ。お、これか、これを全部入れたらええ感じかな。ここかな。よいしょ。あ、いいっすね。オッケー。これほんまやったら注ぎ口ちっちゃいからドバッドバッドバッって出るやつやな。よし、使い切って、あ、ちょっと回りすぎ、90度回りすぎ。よし、あ、ポキさんこんばんは。ちょっと待ってな、やっぱりこれちょっと待って、棒読みちゃんいないとプレイに集中してまうわ。あかんあかん、そろそろいけると思うねんけど、あ、来た来た来た、オッケー。これで棒読みちゃんも来たかな。よし、はい、ちょっとなんか打ってみます。テスト。これでブタブタ&パンカあ、ンさん。オッケーオッケーオッケー。テステス。はい、これからこれを温めます。よし、であとお塩とブラックペッパー、塩20、ブラックペッパー20。はいはい、これ2つ持てたらええねんけどな。よし、ね、ゆっくり料理作ってるんであ、かかっちゃった。まあこれでも食べて元気出してくださいよね。夏バテとかね、みんな気をつけて多分こういうスープ系やったらな、夏でも食べれるから。よし、夏になったらこう冷たいもん食いがちやけど、まあね、ちゃんとあったかいもんを食べないともう胃がだるーってなっちゃうから。これブラックペッパーも20も振っていいんやんね。だいぶ辛いぞ。ヌルナンさん。何言うとんねん。え、誰どいくん来たほんまびっくりするわ、前ねえ急に実名出してきたし、びっくりしたマジ。もう僕もどう反応したらいいか分からんかったんだけど今思い出したけど、これ煮詰まったらヌルナンさん。安田勉強。もうええって、お前もう実名出すのやめて、もうプライバシーやから。あ、トマトか。ちょっとトマト戻しとこうよ。あ、オッケーオッケー。で、お皿が、あたたたたたたた。はい。これに盛り付ける感じね。はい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 。
まあ今のところかなり順調ですね。だってこれミキサーで混ぜるなんて書いてへんもんな、これ。ヌルナンさん。何作ってんの？今ね、カブのスープなんかよくあるやん、ロシアの郷土料理っぽいやつ。玉ねぎちょっと火通りすぎてるわ。よし。んで、ああ、いい感じやね。もうちょっと時間経ったら全部フードプロセッサーっていうかミキサーでドロドロのペースト状にしよう。自分でカレー作る時も野菜のペースト作りたいなと思って、玉ねぎとか、あとなんやろ、玉ねぎだけかな。玉ねぎ、あとトマトやな。玉ねぎトマト入れとけば大体こうなんか家でインドカレー作るときは美味しくなるから。久々にインドカレーも作らなかったな。よいしょ。これで全部きれいにライダーチャンネルさん。できたね。豚豚さんとか、スパイスとかから重宝しそう。わら。まあ確かにスパイスから買いますまずあれや、オリーブオイルひいて、クミンのシードやな。なんかひまわりまではいかんけど、ひまわりよりももっと一回り小粒ななんかね、スパイスの種をオリーブオイルでこうカリッといい匂いするまで焼いて、そこに玉ねぎのみじん切りとか入れたりとかね。そこからインドカレーは始まっていきますでガラムマサラとかあとコリアンダーとかいろいろ買ったりするけどでも作る機会があんまないから、なんか家で調味料溢れてるけど結局使わずじまいみたいなあれも賞味期限あるからね。でも作るの楽しいからな。ライダーチャンネルさん。やっぱり、やっぱりわら。そうなんですよ。いい感じちゃうで、ここで、ちゃう。ここで火を止めて、サワークリームやんね。最後の味付け。サワークリームいらんのか。それはトマトスープか。オッケーオッケー。じゃあもうこれで完成ですね。確かにウクライナの郷土料理で出てきそうな感じはするあんな何言っても適当になってもな。こうね、注ぐんがいっちゃむずいよな。あかん。はい。もう注ぎ方もう下手かこれもめちゃくちゃ入ってるし、キワッキワまで入ってんねまあ少ないよりかは多い方がいいかな。はい、お出ししましょう。はい、完成です。なんか水っぽいな。あかんわどういうことこれ。多すぎる。そんな入れてへんけどな。まあ多すぎたけど、これ自体の量はね。そういうことか。それで多すぎるって言われた。
金持ちやな。お前量多いだけで叱られんねん。ライダーチャンネルさん。昔はやってましたけど、わらわら結婚して子供生まれてからはなかなかできてない。わら。あ、そうなんですか。でもこれを機にちょこっとね、休日はちょっと料理作るよみたいな、そんな感じもいいんじゃないでしょうか。どっちも 5g ずつか。はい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 。こんなんも塩と胡椒両手で持ってやればええのに。まあこの主人公マジ不器用やからな。よいしょ。はい、OK。ほんまはね、ここにタイムも入れたらな、サーモンの臭みも消えて美味しいねんけど、タイム入れるんやったらもうあれやんね。普通にサーモンのソテーもいいけど、なんていうの、ホワイトソースになってくるよね。玉ねぎとかじゃがいも入れ出して煮込んだら美味しいやつや。で、はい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 。フライパンで両方焼くと。めっちゃこぼれてんな。ちょっと先に火つけたい。よし。これが何ミリリットルや。200、違う10ミリリットルね。はい。こんな油なんて適当でええやろ。こうかな。ちょろはい、 OK です。じゃがいももやらなあかんのか。仕込みしといてよかったわ。あとは火つけるだけや。もうじゃがいもの仕込みはできてます。はい、 OK。 サーモンちょっと早く焼きすぎてもあれやもんな。ちょっと待とっか。はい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 。ポテトもあんな丸々出さずに半分ぐらい切ったやな。切ろうか。ちょっと映えるような盛り付けもせなあかんもんな。ただうまいだけじゃあかんわ。そうや。あともう一つなんなら仕込んどこう。よいしょ。5g ずつやったか。やりすぎた。サーモンのソテーのっけんねんで、結構今あるやん、なんかラバープレートみたいな、溶岩の岩からこう薄く削ってなんかお皿にしましたみたいな映えるやつ。あれ欲しいな。あれこの料理にしたらなんかかっこよくなりそう。ほんまはね、あれはもう肉が一番合うねんけど、サーモンも魚やけどちょっと赤みかかってるから美味しそうやな。よいしょ。よし、臭み取りのねタイム入れますよ。お皿は普通にこれでな。はい。
これやってじゃがいも4つやっといた方がよかったんで、まあええか。まあええわ、オッケーオッケー。で、そろそろ焼いていこう。よっ、ぴょっぴょぴょ、ぴょぴょ、オッケー。ぴょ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 ぴよぴよ。はい、焼きます。10言うで。ああ、いいですね。このゲーム、なんていうの、こういう風に炒めるっていうか、ソテーする音がマジバチクソにええからな。めっちゃ美味しそうに聞こえんねんな。しょ。こっちにさっきのカブのスープ作っとくか。はい、1、2、3、足の5個やね。よいしょ。どう？結構焼けてきたんじゃん。あ、まだか。じゃがいもは、いい感じ。はいはいはい、いいですね。で、そうや、チキンブイヨンや。これはもう1リットル注いどきゃいいねんな。一つ作ってる間に他のことするっていうのはこうなんか楽しいよね。料理やってる時に。はい、 OK。 1回でこれ全部使うねんな。もっと大きい業務用の使えばいいのに。なんで 20g ずつか。塩と胡椒。これ食材にかけたら食材だけにこう塩かかってる判定になるから、ここらへんどうかな。こうかな。あ、いいね。これ入れてる？なんかバグってん？大丈夫かな？あ、サーモンが。よいしょ。よし、ひっくり返していきましょう。あ、いいっすね。オッケー。じゃがいも、あ、もうええわ。お疲れ様ですと。こうした方が、あー、違う。あ、じゃがいもが、もう落ちたし、じゃがいももうそんなことするから。
ホクホクやね。もうこれバターかけてもそのまま食いたいわ。あとマヨネーズと塩コショウこれをちょっとさすがにこんなじゃもうとりあえず置いてくれ。こんなじゃがいも一つを熱いんかちっちいか。ここに置い火のいいっすねいいっすね。ちょっとねサーモンと同じとこでやってるっていうのはちょっとあれやけどもう当たってるけど生の魚にまあこれいいんすよ。オッケーオッケー。じゃあ火を消して盛り付けましょう。かんないこれ放送ちょっとスマホで見てるけどめっちゃガクガクやな。下手か。ちょっと待って。置いたんかこれ。かんないわい。でも多分こっちの面を見したら多分皿に乗るのは逆やから多分いい感じになるはず。いいね。最高最高です。でここで切るか。はい。なんでサーモン切るの嘘やろ。お前持ち手までなんかも持ち手で切ってるやろそれマジかよ。ええわ。いいね。これでちょっと食べやすいやろ。さすがに一つ丸々はきついわこんなんこれで量がすごいけどな。ええや。いいでしょう。よし。いいんじゃないですか。ちょっと素朴な料理はい。味がちょっと微妙いいんかな。サーモン火加減ちょっと強い。いやサンフラワー10ミリやで。ちょうどやで。何言うてんねんこれクレームや。ケチつけてきやがったやつ。あともう一品でラストかな。はい。来た。待ってましたよこれ。これもうここで火つけたらええだけやんね。はいこれ火つけて焼けたらここに盛り付けて終わりやば。今のうちにこれの仕込みをしとくと。もう完璧やな。もう出てくる時間だけはえげつないが早いやろな。
なんでそんな早くできてるんですかブラックペッパー、タイム、ディル。6ずつやんね。5か。では12345。はい。多分結構臭みが強いんかな、この魚は。結構香草系入れるもんな。しかも焼き上がった後にもなんか生姜っぽいなんかかけるっつうことは結構臭み強そう。魚の姿焼きやからな。結構サンマとかでも内臓も食ってまう派なんですよね苦いとこも込みで好きなんよね。OK。そろそろ裏面かな。どうですか？まだやね。音楽が終わっちゃってる。はい。うわ。冷蔵庫開けっぱなしや閉めて。あっちでもう皿一つ使うからもう一個使うか。作っとくか。これも使うもんがめっちゃむずいよな。はいはい。パーセリが 6g。 はい、これでいいですね。これで裏面焼きたい。燃えってちゃうねんあ、いいですね。 OK。 焼き終わってからホースラディッシュの乾燥したホースラディッシュを 5g ぶっかけると。あ、こんなとこにもお皿あんねや。へえ。月みかんさん。そう変わらずこのゲームは動きぎこちないなあわら。あ、多分もうこれなんやろ、スペック的にカツカツなんかもしれん
めっちゃ落としてんねんけどな、イクラとか。ライダーチャンネルさん厳しいらしいわ。パンくんパン来た。多分今ちょっと見終わったんもうあれは例のやつは。そうです。ちょっと待ってよ。まだ仕込みが終わキミパンさってなんかった。ライダーさんキアリーさんあやかさんドイちゃんこんばんは。456これ 20g か。 OK。 OK。 よし。キミパンさん映画オリジナルの方は見終わったよ。なんかキミパンさん普通に怖すぎた。普通に怖すぎたな。な言ってたもんな。そんな怖かったんやね。リメイクは見たことあるけど、まあ確かにあんなん現実だったら怖いけど、なんかな、まあまあまあ。なんていうの、現実的じゃないからこうな、想像というか、身近ではないけど、ああいうのがほんまにあったら怖いなっていうか、そんな感じか。なんだな、夢の中で襲ってくるなんてやばいもんな。キミパンさん口コミはやっぱり正しいんやな。絶対オリジナル方が怖い。もう誰かさんも1は良かったみたいに言ってたもんな。2、3はダ作やけどみたいな。この操作むずいねんて。はい。はい、OK。キミパンさんまあこれ以上の考察は動画の方にしときますわ。うん。そうなの。あんまりね、僕も聞かれへんのよ。キミパンさんそれじゃ皆さんごゆっくり。スーパンさん。じゃあこれでお出ししましょう。この、今にも崩れ落ちそうな、なんて言ったんやろ。もうタイタニック、そんな臨場感はないけど。よし。出しましょう。はい。ちょっと味全然あかんやん。なんでなんでな。フレーバーパーフェクトやで。ちょっと辛口になってきてんな、ここのやつら。ちょっと調子乗ってきてんな。なんか、こっちは客やぞみたいな、そんなそんな感じになりつつあんな、これ。まあまあまあ。一応ね、一日、そこじゃない。一日の業務は終わったんで、ここで掃除をしましょう。案外ね、この掃除がない一番楽しい。クッキングシミュレーターやのに。これが一番楽しいな。よいしょ。さっき一瞬止まったっぽかったけど大丈夫なのかな、皆さんは。多分大丈夫そうやね。はい。いやー、今日も終わりましたよ。ち
ちゃうこうして最近はねデッドバイデイライトのモバイル版が今ベータ版が体験できるっていうことでもうひたすらやってますやからちょっと配信の頻度が低めみたいな。そうスマホでやってるからね、できるからスマホで配信するなんか環境とかちょっと整えてないから一人でやることしかできないけど、あれね案外って面白いんですよ。ゴロゴロロリラゴロゴリラさん、チヤス初見です。ご新規1名様ご来店ありがとうございますゴロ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 もうゴリラなんかリラなんかもわからんけどよかったらねゆっくりしてください。ちょっと今は掃除中なんですけど、もう閉店しちゃってるけど。よいしょ。よし、これで床も綺麗になったかな。はい。あかんわ。こうか。ね、初見さんコメントありがとうございます。結構他の配信者のとこ行ってもなんていうかな、慣れない人やとこう初見ですってコメントするのもなんかちょっと躊躇するっていうかもうその気でなんかもうコメントする気で行こうと思ったら全然何だろう打てんねんけど、なんかねもうちょっと様子見てからコメントしたいなとか思う人は思うからな。なんかこれのめちゃくちゃ汚くなるよな。これもスポンジ磨いた方がええんかな。よいしょ。これで汚れが取れるってなったらほんまにもうクッキングシミュレーターちゃうで。なんかもうお掃除シミュレーターなさすがに無理か。さすがにミクロさん、あれ黒ハテナマーク掃除してる重簡単不番茶フリフリ初見です。スマイルマークなんちゃってミクローンご予約様ご来店ですね、常連さんはご予約様ということでお閉じしてます危ないあかんなこれ。ゴロゴロロリラゴロゴリラさん、取れへんな。そのゲームしたいんですよね。これパソコンゲームけど、パソコンとかはちゃんとなんか僕今やってるやつちゃんとしてないけどスペック的になんかガクガクやからどうなん、パソコンはあるんかな。なんかパソコンでなんか日頃からゲームしてるんですっていう人やったら多分大丈夫と思うねんけど、案外ねラグい収入マイナスなってるやん嘘やばくね、赤字やん。とりあえずお金抑える系のパーク取らないとこれは厳しいな、運営がほんまにカツカツなるわ。ゴロゴロロリラゴロゴリラさん、ゲーム入れてないですね。ゲーム自体はそんな高くなかったな。2000ちょっとかな。これパークあかんレベルアップしてんからパークも取られへんね。日頃から料理するの楽しい人とかやったら結構楽しめるし、真面目に料理するだけじゃないからこのゲームはなんかねぶっ飛んだこともできるから。汚いコンロやなお前。フードなんて火つけっぱなししてるやん。もう火つけっぱで帰ったんかおい。そんなもん明日火事やぞ。切ってよいしょ。てか今
今思ったらこれ多分な、焼き方ミスってんねや。で焼く場所。あ、向こうじゃなくて多分こっちやねんな。グリドルでやらなあかんねんな。置いとこう。はい。で、これ仕込みのね、カブのスープか。でこっちは芋を湯がいた、なんか汚い水出てんな。芋の残り汁が出てるわ。これはトマトスープやね。よいしょ。ちょっと芋入れとくか、ここに。あ、これレモンや。まあ、ええわ。なんか、臭み取れそうやからええわ。なんか、当時のなんかお風呂に柚子入れるみたいになって持ってるけど、まあ、ええな。今でもなんか、冬のさ、冬至の日に、柚子の、なんか、丸ごと一つを、湯船にこう入れて入るみたいなことしてるんですかね。うちはね、結構なんか、毎年やってるけど。なんか、例えば、あとは恵方巻きとか、なんていうの大豆っていうか、福は内とか、ああいうのもやってんのかな、みんな。あ、今ちょうど仕込んでたとこせや、これ。これポット入れて、2分間煮てから、それで終わりやな。まあ、あとこれもう見とくだけで終わりや。てか、玉ねぎが異様に煮えんの早いな。こんな早かったっけ。結局な、これ効率よく作っても1日のなんていうの、オーダーの量決まってるっぽいし、なんやろね、お金もかかるからな、材料費が。今んとこ赤字経営やもんな。どうやったらこれ、あ、失礼、しゃっくり出ました。どうやったら黒字でこう、なんていうの、なんか食べログにも載ってるお店みたいな流行んねやろ。今完璧にあかん店になってるもんね。誰もいかへんわみたいな。よいしょ。仕込みだけはね、じゃあ早くやんだけど。 OK。あとは調理器具もっと増やしたいわ。もう今はもういっちゃん最初からあれしかないもん。あ、玉ねぎが煮えてる。玉ねぎちゃんを OK。 他はもうちょっと待った方がいいんか。いや、もう全部やっちゃうか。これ多分なんかロシアの方であるカブのスープみたいな郷土料理っぽいですね。あかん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 。もっと昔飲んだことあんな。普通に美味しかったけどな。その時ちょっと出る量が多すぎてちょっとこんなにはいらんかな。美味しいのは美味しいんやけどな。あ、また
た開けっぱなししてるわ。怒られるわ母さんにこんな冷蔵庫開けっぱなしですよ。よいしょ。舌が回れんもん。多分疲れてんねんな相当。よいしょ。これでもうほぼほぼできてる。でな、お玉が欲しいねんな。お玉ないかな。あんな鍋ごと一気にやったらそれはこぼれるわ。ドバッと。お玉ないっすか。たまちゃん。ブロートーチすげえかっけえ。欲しいけど、そうか、わかんねえな。これパエリアのパン。うわ、かっこいい。ほんで絶対欲しいわこんなん。いやだからトングじゃなくてお玉欲しいねんって。分かってんなおい。これコランダーって何？お前はよし。ちょっとお金が貯まったら頑張ろう。どうすか。いいっすね。よし、火止めましょう。でこれをこぼさずにぶっかけたいねんけど、どうしようかな。シャンニョ受け皿もう無理やしな。どうしようかな。ここにしようか。でからこれでどう？なんかめちゃくちゃこぼれてるけどでも2つ入ったよしよし。いつも1つで全部こぼれるからな。2つ入ったんだよ。多いんだよなこれ。ちょっと多いねんな。なんでこれがあかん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 。しかも上にこぼれてるし回転してんのか。難しい難しいなおい。まあこれ出すか。また量多いわ言われるけど、まあ一緒。あかんな、もう味全然ダメって言われてるよこれ。なんかもう星も上がれへんしこれ。なんでや。欲しいなトマトスープ。はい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 。これはどんぐらいの量？300。
半分入れたいな。いや、もう一個皿を持ってきてやな。さっきの半分ほどずつする作戦でいくか。無駄にするぐらいだったらそっちもやわ。よいしょ。もうちょっとこっちや。はい。あかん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 、それだけあかん、それだけやめてくれ、やめてくれ、やめてくれ、やめてくれ。オッケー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 、ナイスナイス、オッケー、いいです。最高。今まででバージクソン決まったぞ。的確な量を最速で出す。最高やな。はいどうぞ。うわ、しかも評価バチバチです。ありがとうございます。足りない。もうえってあ、ちょっと冷たすぎた。冷製スープやって。ごめんよ。でも案外あれやね、一回火通しておけば冷製スープでも美味しいって言ってくれんねんな。あ、またそれか。よいしょ。うわ、楽やな、もう。ポチってつけたらええもん。やばくね。よいしょ。で、お皿とかもこっちに持ってきとけばいいやね。いや、手際だけはバチクソにええねんけどな。なんせ味がついてきてなかったらお金がもらわれん。よいしょ。あとはちょっとレモン切っとくか。レモン少なくなってるしな。もっとレモンがどっか行っちゃった。もっと美味しく作りたいよな。なんかコツとかあんねやろな。これちょっと避難させとかなあかんわ。どうしよう。こん中入れとくかなあ。オッケーオッケー。これやん、これ。このサーモンは変に切ってもうたけど、
もうあとはもうね、コンロの火をつけるだけで全部終わってまうようにしとこう。よいしょ。でもう油も注いどくか。はい、適量やで。マスさんはどうすか、火加減は。あかんあかん、ちょっとやりすぎてる。裏返し、よいしょ。いいっすね。もう一つ一つの挙動が難しすぎるこのゲーム。このパソコンやからけどちょっと待ってよ、レモン切りとったんやさっきから。よいしょ。こういったらええんちゃうな。オッケーオッケーです。ちょっと待ってよ、音楽が消えて持ってるわ。はい、そろそろねレシピも増やしたいねんけどもうなんか毎日同じことなんか繰り返しみたい嫌やでそんな。まだプレイ時間なんか数時間やのにでもこのまま切っちゃいましょうか。ここやね。はい、トン。いいっすね。はい、トン。いや、そこ切れるそこ切れるのちょっとびっくりすんねんけどどう。いい感じちゃう。これもかけといたらええねんな。このレーザーポイントはマジで見やすい。これなかったら多分無理やで、投擲。よし、レーザーサイド標準装備やもんな。これでいいでしょうか。いいでしょう。はい、もう最高。見てこれ、ちょっとレモンで立たしてる感じ。こうお刺身になんか後ろに大根のつまかあれで立体的に見してる感じやねあれとほぼ同意やね。よし、完成です。どう。味ゴミやんなんで。マジ要望やばくね。いやもうここのパーフェクト感やばいのになんなん。
ぱりあかんのか。違うんか。あれか、グリルせなあかんの。グリルってどこや。あれか、オーブンか。オーブンに焼かなあかんのかな。わかんねえわ、ほんま。はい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 。もうこれはもう作り置きしてるから。はい。これ持ってって。でも実際こんな、なんかレストラン嫌やな。最悪やな。時々あるけどな。注文して一瞬で来るやつ。絶対他のとこのキャンセルやんみたいな。マイナスえげつな。最悪や。しかもこれ量多いだけやろ。量多いから怒られたわ。マジかよ。ほんまねなめてやがるな。でもじゃがいも入れてるやんね。はい。でこっちもよいしょ。 OK。ここ汚れてるのめっちゃ気になるわ。嫌や。ここよいしょよいしょ。ね、料理してる途中にもう掃除までしちゃうっていう。これが定時に変える鉄則よね。先にやっとく。いいっすね。この汚れの取れ方好きやわ。すごいこすってる感があるわ。これゲームやのに汚れをスポンジで取ってるっていうちょっとした感動やね。よいしょ。もう結構配信してんのかな。今日の注文が終わったら終わりにしようかな。他汚れてるとこないかな。ここか。ちょっとごめんよ。よいしょ。ここ難しいとこね。よいしょ。いいっすね。はい。もうなんかスポンジで綺麗にすんのが一番慣れてるような感じ。どの料理作るよりも掃除すんのが一番向いてるわ。もうほら。もう料理やめようかな。あれよいしょ。立ってもうだな。マジか。あれちょっと待って、サーモンがサーモンちゃん、サーモンちゃん。
かんないこれ。裏返ってへんやん。おいマジか。おいおいおい。はい。どう？ダメ？裏返ってんの？うわマジかよ。これいつになったら裏返んの？どう？あ、もうダメダメダメ。もうダメダメ。カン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 。焦げてまうわ。よいしょ。んで、じゃがいもはどうなん？もうレモンはすごい煮えたぎってるけど。じゃがいももうちょっとやね。やべえな、結構焦げたな。案外焦げた方が美味しいですとか言い出すかもしれんけどな。もう舐め腐ってるから舌が。じゃがいも掴むのが一番むずいこれ。よし OK。 はい。サーモンとじゃがいもホクホクにどうぞ。バイバイ。あ、まあまあまあ普通かなみたいな。そんな言うて大したことなかったけど、まあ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 、また今度ちょっとまあ暇あったら行こうかみたいな。ほんまね、全然儲かれへんやん。もう終わりか。もうええで、疲れた。まだかよ。ああ、まだこれ。よしよしよし。次ちょっと変えてみるか。こっちなんかなと思い出してん。そう、なんか火の入れ方がちょっと間違ってますよみたいな。多分この下やねんな。でここで仕込みをしていたこのマスをよいしょ、ここに入れますと。その入れ方したら多分もうずるって落ちちゃうけどいいんかな、知らんぞ。はい、これでいいと思うねんけどな。でもなんせ火加減が分かれん。開けろってか。んでレモンをもう先入れとこう。どれかな。はいはいはい。ちょっとでかいな。いや違う違う違う、自分に刺さってるからそれ。ちょっと待ってよ。はい、もうワンカットやね。ここか。キャリーさん。どう？なんか作れた？もういっぱい作ってるよもう。作りすぎてはいんねんけどな。なんせなんやろ、味が微妙とか、ほんまなめ腐ってるわこの客は。料理長やめるぞ。
ボイコットやこれも。料理出す時間はねほんまにもうなんか10秒20秒で最速できたりすんねんけど、キャリーさん。味が微妙やうわ、わ。横着したな。そう、昨日からの作り置きですみたいな。なんなら多分あのトマトスープ1週間前のやつやったんかな。1週間前のトマトスープをキャリーさんバンチャスマイルマーク。温め直しもせずにただ冷製スープとして出してたから。ミクロンバンチャ。ミクローン。今日はお酒は飲んでないかな。なんかビールとか焼酎は飲んでないですか？俺な今シラフやねんけどちょっと一杯飲みたいなとは思ってる。クッキングシミュレーターやもんな。それやったらこの後な前やってたホラーあれもクリアまでしたいなと思ってるからあれに変えてもええねんけどな。どう？あ、もうちょっとか。これ初めて使ったな、オーブン。キャリーさん。この缶の乾杯配信楽しかったスマイルマーク。あれめっちゃ楽しかった、やばかった。またね、半年後待ってます。キャリーさんの四万中の四万中の宝。あ、そっか、ここでいろいろできんのか。よいしょ。5日目。あ、もう平均星キャリーさん3つぐらいか。見返したら恥ずかしすぎて。キャリーさん。アーカイブ消した。アーカイブ消しちゃったん。最後、野良吉さん。ミクロさん。うん、今日はお酒飲むのはお休みしてます。あ、休館日ね。休館日なんていうのこういうの。前、野良木さん最後に来て、なんかアーカイブ見返す的な感じやったのに、あ、消すんやみたいになってたね。これ、スキルポイントゼロなん？ちょっと待ってよ、全然やん。これは？なんでこんなスキルポイント入れんの？どうしたん？レベル3から全然上がれんねんけど。あかん、パソコン見すぎてた。パソコンの見すぎで料理が。どう？順調？あかんやんけ、もう。もうちょっとやんけ、おい。よし。このレモンはこっちに移しとこうか。これ何？ああ、レモンか。まあ明日はまあなんか休みみたいな感じやから、なんやろ、お昼から髪の毛切りに行って一日終わります的な。もうほんまにそのレベルやからまあなんてやろ、もう一個違うゲームやるのもありかなと思ったりしてます。これはどうしようかな。一応料理してる体で冷やしとくか。あかんの？置かれへんの？ほんまか。それは残念やな。キャリーさん。あ、ちょっと何のゲームするの？この前ミクロさん。豚さん今日は飲むの？今日はどうしようかな。飲んでもいい。バドワイザー買ったから。てかバドワイザーはなんやろ。あ、ちょっと全部落ちるやん。くそー。バドワイザーをね、なんやろ。なんか2パックっていうか2ケースか。だから12本ぐらい入ってんのかな。それで買ったから飲み放題。でね、ちょっと何してんねんもう。レモンの上に皿を置いて、その皿の上のレモンを取るっていう、なんかもう鬼畜な。モンストラムっていうホラーゲームがあって、なんかね、
この前1回だけやってんけどなんかどういったゲームかっつったらなんていうかね、ナンパ戦で1人取り残されてて、そっからまあいろんな方法で脱出するっていう。でもその脱出する過程で何か得体の知れない人間ではないものが襲いかかってくるみたいな、そういったゲームをね、まあ2週間前ぐらいに1回だけ放送してんけど、最後も脱出する寸出まで行って、なんやろ、脱出方法が多分3つやなんかな。ヘリコプターか潜水艦か救命ボートで、救命ボートを破れてたとこガムテープ貼って、でポンプでこう膨らましてからできた。もう金しすぎや救命ボートを作って、それを海にこうなんていうの、クレーンで下ろしてもう乗るっていう寸前のとこで急ぎすぎて高所から足踏み外してゲームオーバーになって。ミクロさん。その前配信したやつ黒派手なマーク。そう前のなんか得体の知れないのが襲いかかってくるやつ。あれもうほんまにもうクリア目前で、なんやろ高台からズデーンでずり落ちて足骨折してゲームオーバーってマジかよ。ちょっと悔しいからもう今日でもうささっと脱出してもう終わりにしたいねんけどな。味もまあまあ良かったんかな。やっぱりオーブンで正解やったんや。入れるの忘れてた。なるほどね。カット悪いぞって。そうやわレモン絶対あいつレモンそのまま絞って食われへん人やろ僕レモン好きやからもうそのままでもかじりついたんで。ちょっと今日めちゃくちゃ多いな。でもそれも一から作らなあかんわ。仕込んでなかったやつやな。ミクロさん。最近は自分はずっとブラックアウト最近っていうかもう昔からやんミクロンと言ったらもうブラックアウトみたいな配信遊びに来てくれてもブラックアウトしてきますみたいなめっちゃ好きやな。もう昔は結構してんけどな。なんか BO4 ちゃうなーってなってそれからやってないな。やっぱりね、現代戦の方が面白いんかな。現代っていうか、実銃でやっぱやりたいよな。よいしょ。チキンブイヨンばっかり買ってるわこれ。もう1回でもう1パック全部使うからな。ドボ紙パックのこういうなんかジュースっぽいので思い浮かぶのは南国のグアバジュースとかこういうのに入ってるイメージある。で絶対うまい、ね、ミクロさん絶対明日の大型アップで入るから楽しみ。大型アップでまた入るの？もう前のアップデがもう重すぎないんだよ。でかすぎてプレ4入りませんってなってそれからやってないもん。マジか、まだ入んねや。じゃあなおさらできへんやマジか。火つけるか。よいしょ。で、あとは味整えたらもうおしまいっすよ。こんなんもう楽勝よ。クラクションすごいなどんだけ煽り運転するね。
これはめちゃくちゃ塩入れなあかんもんな。こんな塩分多い野菜スープなんて飲みたくないはい。そう、なんか1日で取れる野菜なんか何十種類みたいな、そういうのあるけど、あれも美味しいけど絶対砂糖入ってるよ。やばいよな。あんだけなんていうの、野菜を飲みやすくしてんねんから、それは相当のなんていうの、砂糖入ってんねやろ。あれもな、なんかこのカブとかビートとかのなんていうの、甘いので置き換えてくれたら健康的やねんな。そこやもんな。あ、かかりすぎてる。あ、ここあかんわこれ食材にかけたらあかんねん。もうスープにかけなあかんねんな。もうこれでいいよ。 OK。 ミクロミクロさん。キアリーさんチャット見たらキアリーさん何か元気ないの黒ハテなマーク。そう、どうしたんすかってね、こんな料理にしてるだけの放送じゃ多分元気は出ないかもしれないけどキャリーさんっつったら元気っていうのがね一番やから。でも前言ってたもんな、なんか元気に見えるけど案外弱いとこあるみたいな。嫌なことなんで、こんな野菜が崩れるようになくなってしまえばいいのにってね思うけど全部ミキサーでぐちゃぐちゃにしちゃうんだよなよいしょ。ミクロミクロさん。うわー、10簡単不元気出してキアリーさん。ミクロのなんか応援団長みたいになってるけど懐かしいな、小学校の時にやったなうわーおーってな、337拍子それってあれな、ほんま僕応援団長するはずやってんけどな、風でな、なんかその応援団長決めるなんか集会みたいな休んでもうて、でもマジかって知らんやつがなんか応援団長になってるしで何だスプレヒコールとかあるやん、なんか赤組のスプレヒコールっつったらいちごの色は赤みたいな、ああいうのもね全部考えたけど踊りも考えたよ。でも応援団長にはなれずもうちょっとか、よいしょよいしょ。料理の効率上がりすぎてマジ暇なってきたな。ゲームの中でも暇ってもう無理やで現実どないせえよねあ、ちょっと待って、これこんなとこにあったんや。もうマジか、ラジオ気づかんかった。も今までずっともうこのクラクションだけ聞いてたわ。マジか、ちょっと待って、この曲聴きたいな。ちょっと今流れてる曲もええねんけどこのゲームのあれやね、サウンドがあったんやね。ミクロミクロさん。高校時10簡単不俺は応援団やった。お、かっこいい高校の応援団ってことは野球部とかかな。何これ、これ汚れ取るやつじゃん。ちょっと使ってみようか。えいおおちょっと待って、チートきた何チートやんなあかんやん。この気になる汚れは取れないんですか
掃除博士。これ取れんかったら意味ないぞ。なんかコンロマジでべちゃめちゃ汚いねんな。なんか金渡しやわ、金たわしかで、なんかゴリゴリ磨いたみたいな。今までスポンジで全部ゴシゴシきれいに取ってたの、あんな一瞬で取れんねや。ミクロさん。違う縦貫炭体育祭り。体育祭でやったってこと。いや、応援、なんか部活やと思った。応援団のよくあるやん、甲子園とかでな。あれじゃないやん。高校の時って応援、なんか体育祭にも応援団あってんな。こっちなかったかな。ここか。よいしょ。どうですか、この微妙ね。えい、ちょろあ、行き過ぎ。行っちゃったどんぐらい残ってる？あ、650も残ってんな。やば。ちょっとこれ多すぎんな、おい。ちょっと多すぎます。ちょっと100ぐらい。ちょっとだけ、ほんまにちょっとだけ。マウス。あかん、プネ。オッケー。こんぐらい。マジでやばいな、このゲーム。気持ち少ないように見えるけど大丈夫かな。今度少ないです言われたらもう激おこやで、おい。なんやのおい。何多いんかい。もう分かれへんわ。もうこれ言われたら。あ、終わりや。ね、今日はもう、いやもうこれ汚れマジで取りたいねんけどな。お料理の時間はこんぐらいで終わりましょうか。もろさん、こんばんは。もろさんこんばんは。ちょっと待って、もうお料理終わるって言ったら来るやん。今日は勉強ないんかな。ちょっとね、この後ホラーゲームやろっかなって考えてるんで、ちょっとまたね、全部消えた。綺麗ね。そっちの方にもう一回枠取り直すんでね、来てくれれば嬉しいなと思います。よし、じゃあこんぐらいかな。もろさん、ホラーが苦手やからそれこそあれよ、勉強しながら聞きます的な。収入増えたな。あれやな、あんまり。ミクロさん、配信見ながらブラックアウトします。スマイルマーク。ブラックアウト好きやな。レベル上がった。やったね。オーダーズウィザウト。もう料理出した時点であれやね、お金もらえる量が増えるってことや。そうやな、これありやな。ほんまお金がもうカツカツなんよね、ミクロさん。このゲーム。もろさんこんばんは。スマイルマーク。で6なってもうた。よし、じゃあ次回というか数分後に
ホラーゲームでお会いしましょうか。よいしょ。よもろさん。ミクロさんこんばんは。いしょ。じゃあ一旦ここで終わりますよ。ね、皆さんお疲れ様です。